今回は、首なしの攻略動画になります。集会で毎回首なし倒すという人は相当な物好きだとは思うんですけれども、首なしについてはね、音量バリアとか属性攻撃とかいろいろ他の敵にも通用する技術があるので、首なし戦いたくない人でも一応メリットあるかなという話になります。まず、順番に首なしの、弱点から見ていきましょうか。はい。首なしですね。いわゆるというか私が勝手に名前つけてるんですけど、皮下脂肪系というジャンルになりまして、ジャンルっていうとなんか変な感じもしますけど、皮下脂肪系でしてね、皮下脂肪系の敵というのは、打撃に強い、突きに弱いという傾向があります。はい。首なしもそうです。あと、上髪の重造とかもね、その傾向があります。で、あと音量ですので、魔法属性、霊属性に弱いです。はい。あと、炎には強いですね。あと、ガード貫通属性というのにも若干弱いです。ガード貫通属性っていうのは、鎧を着てない敵とかが弱くなる感じです。鎧を着てると、ガード貫通属性の耐性が上がるという感じになります。メジャーなところで言うと、天使の源一郎ですね。1ゲージ目、2ゲージ目は鎧着てるけど、3ゲージ目で脱ぐんですが、3ゲージ目で鎧を脱ぐと、ガード貫通属性に弱くなると。そういうことになってます。基本首なしは紙吹雪使うと思うので、弱点属性はそんなに気にしなくていいです。はい。魔法属性、霊属性でのダメージを与えていくということになります。紙吹雪でね。はい。次、攻撃属性ですね。首なしから狼に対する攻撃です。はい。首なしの攻撃は、物理属性と魔法属性の両方の成分があります。はい。で、さらに、おじけダメージというものもあります。物理、魔法、おじけという3要素ですね。はい。物理はあんまり気にしなくていいんですけれども、ポイントは魔法属性、霊属性ですね。はい。魔法属性、霊属性はガード貫通効果があります。これは苦難じゃなくてもですけど、ガードしても 75% 貫通します。HP ダメージが。はい。体感ダメージはどのみち弾いても入っちゃうんですけど、なんですが、ヒットポイントダメージ、ヘルスポイントダメージ、HP ダメージは、貫通します。魔法属性、霊属性に関しては。はい。弾いても貫通します。はい。で、後で言いますけれども、紙吹雪の効果をつけていると、弾くことによって、HP ダメージを 100% カットできるということになります。はい。首なし攻略で紙吹雪が必須になってくるのはどちらかというとこっちの方が大きいです。ダメージを増やしたいというよりも、首なしの攻撃を弾いて、弾いた時にヒットポイントダメージを食らわないようにしたいっていうのが大きいですね、紙吹雪はね。紙吹雪ないとどうしても HP 削られて狼が死んでしまうということになります。回避できればいいんですけれども、首なしはね、沼効果、音量沼効果というのがあって、ステップできなくなるのでね、ステップ回避も使えないということなので、距離を取るのもあんまり現実的ではないですし、距離取ると髪の毛飛ばしてくるんでね、現実的ではないですし、紙吹雪つけて弾くのが普通かなという感じにはなります。はい。あとはリング使うとかもありますけれどもね。はい。あと、おじけダメージ。はい、ありますね。攻撃におじけダメージというのがプラスされまして、おじけゲージが溜まっていく感じになりますね。はい。で、全部溜まると死ぬという感じになります。はい。画面的にはね、おじけが溜まっていくみたいな感じにはなるんですけれども、プログラム的には、小輝度というか、そんな感じの数値なんですけれども、それを削っていく感じにはなりますけれどもね。数字をプラスかマイナスで捉えるかの違いでしかないんで、あまり気にすることもないですね。はい。で、おじけダメージは、おじけ消しとか、紫のひょうたんとかで、対策できますね。はい。ちなみに、苦難と苦難じゃない場合では、おじけダメージの量も変わります。はい。なんで、苦難の方が、おじけで死にやすいということになります。はい。ただ、おじけダメージは、弾いた場合にはカットできます。弾いた場合にはおじけたまりません。はい。これは紙吹雪なくても、弾いた場合にはおじけはカットできます。で、ガードだとカットできません。で、結局、首なしはどういうことかっていうと、ガードの場合と弾いた場合で全然効果変わってくるんですね。首なしからの攻撃。はい。これは苦難があってもなくてもです。そういう意味で、
苦難じゃない場合でも苦難っぽくなるのが首なしっていうことも言えます。はい。ガードと弾きで結果が全然変わってしまうということです。はい。で、その魔法属性、霊属性のダメージカットのために必須となる紙吹雪なんですけれども、これはまずですね、音量バリアというものもありまして、音量バリアを消すという効果があります。紙吹雪については。紙吹雪はね、武器に対するエンチャントなんですけれども、くさび丸に対してのエンチャントをつけるわけですが、紙吹雪がない場合、音量バリアというものが首なしにありまして、首なしは、通常攻撃のダメージ、HP ダメージを 90% カットします。音量バリアによってね。はい。で、そこで紙吹雪を使うと、そのバリアが無効化されて普通のダメージが入るということになります。で、ここで一つポイントなんですけれども、この紙吹雪はくさび丸に対するエンチャントですので、武器が違う場合、効果がならないです。全然別な武器使った場合ね、音量バリアが再び有効化されてしまいます。はい。ただね、リングの中には一部、魔法属性、霊属性のダメージが入るもので、音量バリアを消せるものもあります。はい。傘の放ち切りとかかな。はい。紫の傘の放ち切りとかは音量バリア消せますね。はい。ただね、弾いた場合のダメージカットっていうのがあるので、紙吹雪はやっぱり意味があるということになります。はい。あと追加ダメージですね。紙吹雪は、追加ダメージ扱いです。はい。通常攻撃のダメージプラス紙吹雪追加ダメージということになります。はい。通常攻撃のダメージを変えるわけじゃないです。通常攻撃のダメージにプラスして、魔法属性、霊属性の追加ダメージが入るということになります。はい。ただ、紙吹雪ダメージはね、体感はプラスされないです。HP ダメージだけです。はい。なので、紙吹雪の追加ダメージと、音量バリア消しの両方の効果によって、首なしに対する HP ダメージが、飛躍的に増加するというのが、首なし戦での紙吹雪になります。あと、繰り返し言ってるように、ガード弾きが強化されるということになりますね。はい。弾いた場合は、100% カットできます。なので、紙吹雪なしでノーダメージはかなりきついかな。はい。弾けないのでね。弾いてもダメージ入っちゃうので、ちょっときついですね。はい。続きまして、首なしの行動の分析に入ります。はい。目立つ行動から先にやっていきましょうか。全周攻撃というものがありまして、首なしが刀をぐるっと回してくるやつですね。その後、シリコ玉抜きに移行するんですけど、姿を消してですね。その前の前段階として全周攻撃があります。はい。上から見た場合に左回りかな。左回りで刀をぐるっと回していく攻撃になります。はい。で、弾いてもいいんですけど、弾くとちょっとね、硬直長い、吹っ飛び特大という硬直になって長いんで、弾きは良し悪しがある。もちろん弾いたことによって体感ダメージ入りますんでね。そのメリットはありますけれども、弾かないという選択肢もある。で、弾かない場合、普通に距離取っても避けられますけど、ロックを外して、首なし、狼から見て右側に、切りつけていくことで、攻撃モーションで狼が前に出ます。で、それがうまく噛み合うと、全周攻撃に対して狼が連続して通常攻撃を入れつつ全周攻撃が当たらないという状況が発生します。これを狙ってできればこれが完璧ですね。はい。ただちょっと難しいは難しいです。無理せず弾くでも別にそんなに問題はないです。弾きダメージ入りますんでね。はい。ちなみに弾いた時のダメージは体感ダメージはですね、音量バリアとか全然関係ないので普通に入ります。はい。で、全周攻撃の後、首なしは姿を消して、その後、シリコ玉抜きに移行しますね。はい。首なしに対して狼がお尻側を向けていると、シリコ玉を抜かれて、HP 大ダメージということになります。苦難とかの場合、大抵一撃で死にますね。はい。ただ、これは、首なしの方に向かい合っていれば避けられます。はい。で、全周攻撃の後、シリコ玉抜きが来るってわかるのでね。はい。慣れたら対策はできます。はい。で、全周攻撃の後ね、歩いているとちょっと距離が適切じゃなくなる可能性があるので、沼効果によってね、ステップができなくなってますので、ジャンプするのが無難です、ここは。
前週攻撃で首なしが姿を消して、あとジャンプして距離というか位置をちょっとずらすのが無難です。はい。で、首なしが姿を現したらすぐに首なしの方に向かう、正面を向くという感じですね。それでシリコ玉抜きは対策できるんですけれども、首なしがシリコ玉抜きの行動を取った時に、首なしにロックをせず、通常攻撃をし続けることで、攻撃モーションによって切りながら背後に回ることができます。首なしの出す沼効果によってステップは禁止されるんですけれども、通常攻撃のモーションによって狼が動いていくことは普通にできますので、切りながら背後に回ることができます。これね、うまくいくともうこの行動だけで HP を削り切るとかいうことも可能です。はい。ただ難しいは難しいですね。私も完璧にはできないです。たまにうまくいくぐらいの感じですね。はい。もちろんね、上手い人はかなりの確率で成功させます。が、スピードラインやってる上位陣でもたまに背後回り失敗することあるので、そのレベルの難易度だなと思ってもらったらいいですね。はい。簡単ではないです。はい。以上が特殊行動ですね。次、剣撃行動になります。で、首なしの剣撃行動というのは、首なしの攻撃を狼が弾いた場合にしか発生しません。一般的な剣撃というのは、弾かれ、ガードされによって行動が変わるという行動なんですけれども、例えば一心とか、源一郎とかは狼の攻撃弾いてくるわけですよ。1撃目をガードして2撃目を弾くぐらいの感じが普通かな。源一郎と一心に関しては。それで弾いた後の行動というのが、特別なテーブルに入るわけですね。はい。何もしてない時の行動と弾いた後の行動は違うわけですよ。源一郎も一心も。はい。で、ガードの場合もガード用の、行動テーブルがあって、そこから選ばれるわけですよ。でも、首なしの場合は、狼の行動をガードしたり弾いたりしません。首なしの攻撃を狼がガードした場合も、首なしの行動は変わりません。首なしの攻撃を狼が弾いた場合に限り、その次の行動が特殊なテーブルから選ばれるということになります。はい。もちろん、弾いても剣撃行動に移行しない行動というのはあります。はい。さっき挙げた、例えば前週攻撃だったら弾いても、シリコ玉抜きには移行するわけですよ。はい、そんな感じで一部の行動については弾いても変わりませんけれども、通常のね、単発攻撃だったら弾いた後は、剣撃行動に移行します。で、首なしの剣撃行動としては、片手の攻撃か両手の攻撃があります。片手は右左あるんですけれども、あんまり効果関係ないので気にしなくていいです。弾いた後、首なしは切り返してきます。狼が弾いて首なしが攻撃するパターンですね。その攻撃が片手と両手と両方あるということです。で、片手に関しては弾いたらまたその次の首なしの攻撃も剣撃行動になります。はい。で、普通は弾いたら切り返せばいいんですけれども、首なしの、剣撃行動の片手攻撃に関してはダメージレベルが3となってまして、切り返しのモーションがちょっと重いんですよね。で、絶対に切り返せないわけじゃないんですけれども、切り返すのはちょっとおすすめできません。弾きに専念した方がいいです。切り返せない攻撃もあるので、はい、剣撃行動の片手攻撃は弾いた後次の攻撃をちゃんと見て、次の攻撃も弾くことに専念するのがおすすめです。はい、で、剣撃行動の片手を弾いていると、何回かやった後に両手攻撃出してきます。この辺は運です。1回目で両手に入ることもありますし、3回片手やってその後両手に入ることもあるんで、この辺は運なんですけれども完全に。両手に関しては弾いた後に剣撃行動に移行しません。ただし、首なしは、その両手攻撃が狼に弾かれた後に、ちょっと長い硬直が入ります。はい、次の攻撃は、距離ベースの普通の攻撃に入るんですけれども、次の攻撃ね、移行するまでちょっと間があります。はい、で、そこで切り返し、通常攻撃は入ります。入りますが、その両手攻撃を弾いた後の首なしの行動は確定しないので、いろんなパターンがあるので、そこに関しては。両手攻撃を弾いた後何回切り返すかっていうのは首なしの行動によって大きく変わります。大抵2回は安全にいきます。はい。2回が安全じゃないケースもちょっとあります。が、大抵のパターンで2回ぐらい切れます。で、運がいいやつだと3回とか切れるやつもあります。ちょっとそれは首なしの行動によるんで確定しません。首なしの行動を見て何回切り返すか、
適切にやるべきです。1回は絶対行きます。はい。いいですね。大抵の場合2回入ります。まあ大体そんな感じです。首なしの行動をよく見て、切り返しの通常攻撃何回入れるかを選択してください。で、次、距離ベースの行動ですね。はい。距離ベースの行動はいろいろあるんですけれども、単発の切りがあります。単発の切りに関してはただ弾けばいいだけです。で、それを弾くと、剣撃行動に入るっていうだけの話です。で、問題はコンボ攻撃ですね。はい。で、コンボ攻撃はいろいろあるんですけども、基本的に2連コンボ、3連コンボ、4連コンボって分けちゃうのが分かりやすいんで、これでいきます。はい。2連コンボは、まあ、2連ですね。はい。2連なんですけれども、2連目の2つ目の攻撃を弾けないと3撃目が出てきます。が、今回は弾く前提でいくので、攻撃が全部弾く前提でいくので、2連にします。はい。弾けなかった場合3連になりますけど、2連目の2つ目は弾く前提なので、2連とします。この辺はね、動画見てもらわないとどれが2連コンボなのかわかんないんですけれども、首なしから見て右から切ってくるやつですね。2連コンボの2連目がね。はい。で、首なしの左手が前に出てくるやつですね。はい。それを弾くところで2連コンボが終わります。はい。とりあえず一撃を見て、弾いて、切り返さずにコンボの種類を見極めるっていうのがおすすめです。はい。続いて3連コンボですね。はい。3連コンボに関しては2つ弾いて、2回通常攻撃を挟んで最後を弾くという感じになります。で、3連コンボと4連コンボがちょっと似てるんですけれども、2発目の攻撃がちょっと全然違うので、そこで見分けます。まあ、それもあって、最初の2つはちゃんと見て弾くのがおすすめです。コンボの2回目の攻撃を弾いた段階でどっちか分かりますので、そこで、挟む通常攻撃の回数を変えます。3連コンボの場合は、2つ弾いたのに切り返す回数は2回です。1、2と弾いて、1、2と通常攻撃を挟んで最後を弾くのが、対策です。で、最後弾いた後も切り返し入りますけど、その後の切り返しは次の首なしの攻撃が確定しないので、いろんなバリエーションがあるので、最後に弾いた後の切り返し回数は確定しません。で、最後の4連コンボ。これがめちゃくちゃ美味しいです。はい。4連コンボを見逃さずにちゃんと切り返してるだけで首なし対策はかなり楽になります。まあ、ただ4連コンボをちゃんと弾いて全部切り返し入れていくのもちょっと練習いります。コツはいります。難易度もちょい高いです。はい。ができないほどではないです。まあ、見てもらえばわかるんですけど、2発目の攻撃が、上から来るんですね。3連コンボの方は横から来たんです。4連コンボの方は2発目の攻撃が上から来ます。これが4連コンボの合図。で、その上から切る2発目の攻撃を弾いた後、3回切って弾き入力です。3回切ってガード入力。するといいタイミングで弾きになります。全部先行入力で、ここは早く入れていいです。カンカンと2つ弾いて、3回切ってガード入力すると、ちょうど3撃目が、弾けます。はい。これは全部早め入力で OK。はい。で、弾いた後さらに3回切れます。で、その後4連コンボの最後の一撃が来ます。これはね、ちょっと最速じゃない気がするんですけれども、最速気味で結構早めに入れた方がいいです。はい、最速ではないです。最速で入れちゃうと、最後のガードが、弾きフレームが消えてガードになっちゃいます。要は最後のガードが入力が早すぎて、弾きではなくガードになります。なので、ほんのちょっとだけ遅らせる感じになります。まあ、ただね、3回切って弾いて3回切るんですけれども、その3回切るのをちゃんと隙間なく入れてたら早すぎるというだけなので、弾いて3回切るのの入力がちょっと遅れてたりすると、もう最後のガードの入力が遅すぎるぐらいの結構微妙なタイミングなんですね。はい、いいですね、はい。全部先行入力だと早い。けどそんなに余裕はない。そんなにゆっくりやってる余裕はないぐらいのタイミングです。はい。まあ、練習したら結構できます。で、これがね、めちゃくちゃ美味しいですね。2つ弾いて3回切って弾いて、さらに3回切って弾くんですよ。4発全部弾いて、その間に通常攻撃6回入るんですね。このコンボの対策できるだけでもう、首なしの HP ダメージも体感ダメージもどっちもごっそり削れます。はい、首なしの分析としては大体こんな感じですね。はい。で、ポイントは最後に説明した4連コンボの対策をちゃんとやるということです。
4連コンボ対策ちゃんとやって、全周攻撃にロック外し、できたらいいですけど、できなくてもいいですけど、やって、シリコ玉抜きにロック外し攻撃で通常攻撃モーションで背後に回るっていうのできたら、あっという間に倒せます。難易度にもよりますけれども、紙吹雪1枚で、1ゲージ削れるというのも普通にあります。難易度下げたらね、かなり簡単になると思いますけど、苦難でもいけるかな、攻め力と、周回数によっては。はい。紙吹雪1枚で1ゲージ。はい。スピードランとかだとね、流線とか使って倒すことになりますけどね。流線は使わなくても、4連コンボに切り返しちゃんとやって、シリコ玉抜きと全周コードちゃんとやってればいけるっていう感じになりますね。じゃあ今回の内容は以上です。また何かあったら動画にします。最後までご視聴ありがとうございました。